カーテンが閉められた瞬間のあの特有の重苦しさを覚えているでしょうか。学校の視聴覚室、あるいはいつもの教室の窓、分厚い遮光カーテンが引かれ、昼間の明るさが強引に遮断されます。埃がプロジェクターの光の中でゆっくりと踊っているのが見え、古いビデオデッキがガチャンと音を立ててテープを飲み込みます。そこから始まるのは道徳や社会の仕組みを教えるための正しい教育ビデオの世界です。画面の中に現れるのは驚くほどハキハキと喋り、常に明るい笑顔を絶やさない日の打ちどころのない子供たち。道徳的で論理的で、どこまでも正解を導き出そうとする、その完璧すぎる物語に触れたとき、なぜ私たちは言いようのない不安を覚えたのでしょうか。道徳という名の正しい教えになぜ心がざわつき、早く終わってほしいと願ってしまったのか。違和感考察ラジオへようこそ。今日はかつての学校で見せられたあの教育ビデオが持つ感情のない正しさの違和感について静かに考えていきます。正しい映像であるはずなのに、なぜあの完璧すぎる子供たちの世界はどこか不自然で落ち着かなかったのか。このという入り口に記憶の奥底に眠っているあの奇妙な感覚の正体を少しずつ紐解いていきましょう。見知らぬ街の風景を見ている時や深夜のテレビ放送を眺めている時、ふと自分の記憶のどこかにあるあの視聴覚室の光景がよみがえることがあります。それは決して不快な記憶ではないはずです。授業が休みになるような少しだけ特別な時間だったはずなのに、心の中には小さなしこりのような冷たい手触りが残っています。まずは一つ目の風景です。画面の中に登場する子役たちのあまりにも不自然な立ち振る舞いを思い出してみてください。彼らはどのような状況であっても決して曖昧な言葉を使いません。語尾をはっきりと発音し、相手の目を見つめ、教科書からそのまま飛び出してきたような洗練された言葉遣いで会話を進めます。そこには日常の私たちが持つような言葉の言いよどみや照れ隠しの笑いや意味のない沈黙などは一切ありません。彼らが浮かべる笑顔は口角が完璧な角度で固定されており、瞬きすらも計算されているかのように極端に少なく感じられます。友達と意見が対立したとしても、彼らは感情的に怒り狂うことはありません。少し困ったような表情を作り、すぐに冷静な話し合いによって最適な道徳的解決策を見つけ出します。人間が本来持っているはずの泥臭い感情や迷いや、どうしても割り切れない心のわだかまり、そうした不純物が映像の制作過程で丁寧に一枚一枚削ぎ落とされているのです。教育という目的のために子供らしい揺らぎを削ぎ落とされたその姿は、私たちにとっての鏡ではなく別の生き物を見せられているような現実感の薄い不安を呼び起こします。この不自然さは彼らが身にまとっている服にも現れています。シワ一つないシャツ、汚れ一つない靴下、それはまるで新品のまま、その撮影のためだけに用意された記号としての子供の衣装です。彼らは放課後に泥だらけになって遊んだり、教室の隅でこっそりお菓子を食べたりする、そんな背景を感じさせない存在です。ただその教育的テーマを説明するためだけに、その瞬間の空間に召喚された実体のない影のように見えます。私たちは彼らの言葉を聞きながらどこかで気づいていました。この子たちは自分たちと同じ子供ではない、大人が作った理想の子供という作り物のような存在なのだということに、彼らの会話には独特の間が存在します。
それは相手の言葉を咀嚼するための時間ではなく、台本通りのセリフを正確に出力するための待機時間です。私たちが現実の友達と話すときに感じる相手の呼吸や言葉にならない感情の揺らぎが、その映像からは完璧に排除されています。不自然なまでに理路整然とした対話は、論理的な正解へ向かうための最短距離であり、そこには道に迷ったり、立ち止まったりする自由は許されていません。その出口が決まっている物語の窮屈さが、視聴覚室の私たちに、得体の知れない圧迫感を与えていたのです。正しいことを言えば言うほど、彼らの人間性は薄まり、ただの正しい言葉の出力装置へと変貌を遂げていくように見えました。次に2つ目の風景に目を向けてみましょう。それは映像の背後で流れ続ける音と音楽の違和感です。教育ビデオにはしばしばチープなシンセサイザーで作られた特有の音楽が流れています。特に印象的なのは深刻なテーマを扱っている場面とそこで流れる音の乖離です。例えばいじめや万引きといった重苦しい社会問題を提示しているシーンにもかかわらず、背後では不自然に明るく、どこかひょうきんな旋律が流れていたりします。ピコピコとした電子音や、弾むようなパーカッションの音色が、内容の深刻さをどこか他人事のように、茶化しているかのように響くのです。それはまるで、どんなに暗い現実を描いていても、最後には必ずハッピーエンドが訪れることを、あらかじめ約束された安全な枠組みの中の物語であるかのように、あるいは何かの選択を迫られるシーンで響く硬質な効果音のチープさが、映像の中の世界がいかに作り物であるかを際立たせてしまいます。大人が良かれと思って付け加えた過剰な意図が、逆に子供たちの感覚から遠く離れ、空間の不自然さを強めてしまうのです。音がないよう追い越してしまい、現実の重みを奪い取っていく感覚。耳に残るその不自然な旋律は、私たちが現実で経験する複雑で繊細な音の風景とは、決定的に何かがずれているのです。ナレーションの声についても同じことが言えます。落ち着き払った声で、どこか慈愛に満ちた。それでいて感情の温度が一定な語り。その声は常に正解を知っており、私たちを正しい道へ導こうとします。しかしその完璧な落ち着きが、かえって私たちには冷たく感じられました。間違いを犯した時や迷っている時、その声は寄り添ってくれるのではなく、静かに審判を下しているように聞こえるからです。音楽の明るさとナレーションの冷静さが組み合わさることで、教育ビデオの世界は私たちの手の届かない場所にある無機質なシステムのように変質していきます。このチープな音楽は私たちの情緒をコントロールしようとします。悲しい場面では露骨に悲しげなメロディーを、解決した場面では希望に満ちた和音を鳴らし、感情までもが規格化された部品のように扱われます。教育ビデオにおける音楽は、言葉を補完し正解へと誘導するための標識に過ぎません。その標識の通りに歩まされる不自由さが、音の響きの中に不協和音として、私たちの耳に残ったのです。安っぽいシンセサイザーの音色は、現実の質感から私たちを切り離し、無機質なプラスチックの世界へと、私たちを閉じ込めていくようでした。3つ目の風景は、映像の中に構築された空間の偽物感です。物語の舞台となる子供部屋や教室、そこを注意深く観察してみてください。驚くほど生活感がありません。棚に並んだ本は背拍子の文字が見えず、机の上には教科書と筆箱だけが定規で測ったかのように配置されています。
床にはゴミ一つ落ちておらず、壁のポスターは無害で清潔なイラストだけです。それはまるで展示場に作られたモデルルームのようです。誰かがそこで実際に眠り、誰かがそこで泣いたという生活の体温が一切感じられません。窓から差し込む光さえも撮影用の照明によって均一に整えられ、現実の夕暮れのような不穏な影を落とすことはありません。このような漂白された空間は、大人が考える清潔で統制された理想郷の具現化です。子供たちが自分勝手に汚し、作り変える余地のない管理された真空地帯です。そんな無菌状態の空間で、不自然なほどハキハキと喋る子供たちが正しい生活を送っている様子、それを見せられているとき、私たちは自分が普段生きている散らかって汚れのついた現実の世界が何か間違ったものであるかのような奇妙な居心地の悪さを覚えるのです。生活の匂いを徹底的に排除した空間は、そこに住む人間の存在を希薄にし、ただシステムの一部としてのみ存在することを許容します。何もない部屋、整頓されたデスク、それは自分を隠す場所がないことを意味します。教育ビデオの中の子供たちは、常に誰かに見られていることを前提に、その空間にふさわしい振る舞いをします。そこには個人的な欲望や自由な発想は存在することを許されていません。私たちはその無菌的な美しさに言いようのない息苦しさを感じました。汚りや乱れこそが私たちが人間であるための証明であり、その証明を奪われた空間はもはや生活の場ではなく、人間を整えすぎるための空間のように見えたのです。ここまで3つの風景を見てきました。演技の不自然さ、音と内容の乖離、そして空間の偽物感。これらに共通している違和感の正体とは一体何なのでしょうか。それを言語化するならば、大人が理想を投影した漂白された正しさの冷たさだと言えます。教育ビデオという媒体には常に明確な出口が用意されています。道徳的な正解があり、社会的な規律があり、それを学ぶことがゴールとして設定されています。そのゴールへ向かうために、人間の持つた犠牲や矛盾や複雑な感情は全て障害物として排除されます。大人の都合で作られた不純物のない純粋な正しさ、それは一見すると美しく平和ですが、人間らしさを犠牲にすることでようやく成り立っているものです。私たちが教育ビデオを見て感じたあの説明できない不安の正体は、自分たちが持っている生々しい感情がその清廉な世界には一滴も入り込む余地がないという拒絶の感覚だったのではないでしょうか。映像の中の子供たちは私たちの代表ではなく、大人の理想を実行するための規格化されたアイコンです。彼らが浮かべる固定された笑顔は、現実の子供たちが抱える複雑な葛藤や抑圧を明るい色彩で塗りつぶすための蓋として機能しています。だからこそ、あんなに正しいことを言っているのに、あんなに良い子たちが笑っているのに、私たちは彼らに対して共感ではなく距離感に近い違和感を覚えてしまったのです。この漂白された世界は、私たちが本来持っているはずの間違いを犯す権利や迷う自由を静かに否定しています。正しすぎることは時に不純なものよりも冷酷であり、私たちの心を凍りつかせます。具体例の細部をもう少し掘り下げてみましょう。例えばある道徳ビデオで描かれる親子の会話シーンです。夕飯の食卓には醤油の染み一つなく、箸の置き方も完璧に揃っています。母親は慈愛に満ちた表情で今日の出来事を尋ね、
子供は学校での失敗を素直に告白し、アドバイスに対して一点の曇りもない返事をします。現実の家庭にそんな時間が果たして一度でも流れたことがあるでしょうか。実際にはテレビの音がうるさかったり、母親は疲れ果てて不機嫌だったり、子供は言葉に詰まって言い訳をしたりします。そうしたノイズこそが家庭のリアリティであり、人間関係の厚みです。しかし教育ビデオは、その厚みを一枚の薄い紙のように、平面的に押しつぶしてしまいます。この平面的な描写こそが、私たちが感じた偽物感の正体です。奥行きのない世界で、奥行きのない人間が、奥行きのない正論を吐き続ける。その薄っぺらな光景が、ブラウン管の奥で延々と繰り返されるとき、私たちは自分が三次元の世界に生きる、重みを持った存在であることを、否定されているような気分になるのです。私たちはなぜ大人になった今でも、あの映像を思い出すと、胸の奥にしこりのような感覚が残るのでしょうか。それは教育ビデオが提示した正しい世界が、私たちの誰もがたどり着けなかった、不可能なユートピアだったからかもしれません。どれだけ努力しても、あんなに素直に謝れないし、あんなに明るく他人に接することはできない。あの正しい世界から、自分だけが取り残されているという感覚、正解を知っているのに実行できない失望感が、埋めようのない距離感となって、私たちを苦しめていたのです。私たちはあの時、正しさが持つ冷たい清潔さに、本能的な違和感を覚えていました。それは人間らしく揺れながら生きたいという、小さな抵抗だったのかもしれません。私たちは社会に適応するために、違和感を見ないふりをし、あのビデオの中の子供たちと同じような、仮面をかぶって生きるようになります。しかし時折ふとした瞬間に、自分が嘘をついていることに気づいたとき、あの視聴覚室の空気がよみがえることがあります。あの不気味さは、私たちが自分自身を少し置き去りにしていることを知らせる、小さな違和感の合図なのかもしれません。この漂白された正しさという現象は、現代のインターネット空間や SNS の世界にも通じるところがあります。そこでは誰もが教育ビデオの子役のように、非の打ちどころのない正論を語り、不自然なほど明るい日常を発信しています。鍵や汚れはデジタル処理によって消去され、純粋な理想だけが画面を埋め尽くします。社会が求める正しい像に適応しようとするたびに、私たちは自分の中にある泥臭い部分を隠し、漂白されたアイコンへと近づいていきます。かつての視聴覚室で感じたあの違和感を、今度は自分自身で作り出しているのかもしれません。漂白された正しさに飲み込まれそうになるとき、あの薄暗い教室の記憶が、本当にそれはあなたの言葉なのかと、静かに問いかけてくるのです。さてそろそろ、ビデオの終わりの時間が近づいてきました。物語は予定調和の結びにたどり着き、最後にまとめのテロップが流れます。みんなで仲良くしましょう。正直になりましょう。そんな簡潔すぎる結論が画面を埋め尽くします。そして映像はプツンと途切れ、何も映っていない黒い画面だけが残ります。デッキの中でテープが巻き戻される。高い回転音が静かな教室に響きます。この映像が終わってから、先生が重い腰を上げて、カーテンを開けるまでの数秒間、あの空白の時間を覚えていますか？埃が舞う薄暗い空間で、クラスメートの誰一人として喋らず、ただじっと黒い画面を見つめているあの時間、現実に戻るための準備期間であるはずのその数秒は、映像の中の正しい世界と、今ここにある不確かな現実との間で、自分がどっちつかずの状態になっているような、奇妙な浮遊感をもたらします。
カーテンがガラガラと音を立てて開かれ、眩しい外の光が差し込むとき、私たちはようやく息を吹き返します。埃っぽく少し乱れた、いつもの騒がしい教室の風景。そこには教育ビデオにはなかった。誰かの机の落書きや、半分破れた掲示物や、窓の外を流れるあやふやな雲があります。あの漂白された世界から、無事に現実へと帰還できたことへの小さな安堵感とともに、私たちはノートを広げ始めます。しかし心の中に残された、あの感情の泣いたらしさの余韻は、消えることはありません。次に何かの案内ビデオや、公共のマナー広告を目にしたとき、ふと同じようなざわつきが、胸の奥を通り過ぎるかもしれません。現実をより良くしようとする正しさが、人間から体温を奪い取ってしまう。その矛盾した風景は、今も私たちの社会の至るところに、小さな教育ビデオとして存在し続けています。次にあなたが昔の映像を目にしたとき、あるいはあまりに完璧すぎる宣伝広告を見たとき、少しだけ立ち止まって、その笑顔の裏側を想像してみてください。そこに不純物や迷いや影がきちんと存在しているかどうか。もしそれらが丁寧に掃除され、眩しいほどに明るい世界だけが広がっているとしたら、それはもしかしたら、かつての視聴覚室であなたを不安にさせた、あの漂白された世界への入り口かもしれません。正しさが放つ冷たい光に当てられて、自分自身の輪郭を見失ってしまわないように、私たちは現実の持つ、曖昧で汚れた温かさを、大切に守り続ける必要があるのでしょう。映像が終わって静止画になった画面。そこを横切る最後の一筋のノイズ。あの少し心細く不穏な感覚を抱えたまま、今日の考察を終わりたいと思います。それではまた、次の違和感でお会いしましょう。